高知やっぱどうよ、こう運転して京都の街を。景色がね、楽しいからね。あ、それはあるの、街並みがね、知らないところ運転する。東京とはまた違ったよ、それあるから。そうだね、ここからみんなマジ自由なんだって。どうする、優しくいたい。だったらさ、南座周辺のさ、そっちまで行っちゃう。うん、行っちゃった方がいいんじゃない。え、てかさ、今日もさ、京都詳しいでしょ。俺一人で来たりする。あのさ、なんかお土産買いそうなとこないの。お土産買いたくない。買いたい、買いたいね。買おうよ。今日だってツアー中も時間ないから買えないもんね。南座の周辺行ったら結構さ、南座ってあれか、スノーマン舞台やってたの。そう、うん、じゃあ南座の方まで行っちゃわない。いいよ、うん、京都のお土産ってやっぱ八橋とか、まあそれかフォーバームとかじゃない。あれだよね、抹茶系とか、抹茶のラングドシャとかね。今日めっちゃ天気いいね、最高だな。ロケ日和だよ。本当だよ、なんかマジ心休まってんだけど。な、みんなみんな、やっぱさ、京都来ると楽しいことっていっぱいあるじゃん。この世の中にも楽しいことっていっぱいあるじゃん。じゃあさ、楽しいことなんか言ってこうぜ。いいね。じゃあまず楽しいこと、おー、言ってくぜ。まず一つ目、お、あ、晴れの日のピクニック。楽しい、楽しい。オッケー、じゃあ二つ目行こうぜ。はい、会見の時に金額がぴったし出た時、楽しい、楽しい。オーケー、嬉しいだろ。次三つ目、はい、なんか振り付けミスって振り付け師に怒られた時、楽しい、楽しい。何でも楽しい。オーケー、じゃあ次四つ目、今日も、はい、鍋で豆腐つかん、箸で掴んで崩れなかった時、楽しい。じゃあ五つ目は俺、はい、サッカー。何でも楽しいって言うじゃん。楽しい、楽しい、楽しい。じゃあラストを飾るのこいつは、うん、何でも言ってくれる状況じゃんこれ。じゃあ、あ、一人でこのご飯屋さん入ろっかなって入ったら、友達が偶然いて一緒に食べることができた時、よけーよけー。なんだ俺、一人だけ楽しいじゃないんだよ。こんな感じだったっけ。さっきの感じだったっけ。さっき悔しい、悔しい、悔しい、悔しい。なんか惜しかったね。青春して、どうやって甘えられたい。北斗甘えてみて。え、だからもう俺極論よ、うん、言葉じゃなくてもいいもん。やってやって。今日かわいそうじゃない。ねえ、かわいそうじゃない。かわいそうです。ニコにしてよ、これ。俺どうやってコーチ甘えればいい。やめろ、運転してない。何が、じゃあハムスター。ハムスター。あっ。でも自身遠慮して一発の優しい一発。優しかった。悠長に優しかった。運動会何が、ね、もうめちゃくちゃ優しいの。次はエントリーナンバー4番、エントリー、玉転がし。もう玉とかもうちっちゃくしちゃう。赤組さんリードしてるけど白組さんも素敵。それは次はクラス対抗による糸引き。糸引き、糸引き、糸引き、でも糸引き引き合ったら指痛いの。あ、そうか。あー、切れちゃった、もう呆れちゃった。平和だな、お前。すごい、笑えば笑うほど緑が見えてくる。南座そこじゃない。南座ついたよ、南座。あ、出たね。あっちから入ってきらびやか。こちら南座はですね、以前スノーマンの滝沢歌舞伎ゼロが公演したり、トラビスジャパンのトラジャが上映される予定です。以上。え、トラジャを見に行きたいね。見に行きたいね。行きたい。オリジナルだからね、トラジャ。楽しみだな。僕はママにいっぱい買ってきます。幼稚園っていうの定番でいいよね。ハゲの月うまいよね。超好き。今日も何買うんですか。俺別に決めてないけどさ、なんかこう定番ものじゃなくてもいいから、なんかそういうやつ足とかそういうのじゃなくて。チーメン鑑賞はね、ちょっとあれだね。チーメン鑑賞、うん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 、うまい、超うまそう。超やべえ。マジ直したいんだけど、25になって超はやばいな。団子やばい、団子やばいよ。見た見た、やばいよ、超うまそう。あ、やばい、また来ちゃった。超うまくいっちゃうんだ。こんな見た目だから、こってり食わなそうに見えられるんだけど、こってり、ラーメンはこってりのお好きだし、いきなりステーキとか大好き。うわ。Wi-Fi あるよ。Wi-Fi あるよ。決め買った。
こういうのダメなんだよ。もう本当にお土産だけで数万使った。そうだな、これ。2人待ってる。クリキン感もちょっと。色も種類があって。お味の辛さも一番辛いのが、アーモンドのオーボンイチコーヒーとしてやるので、辛いめっちゃ美味しいじゃんこれ。アーモンド、アーモンド今試食で食べさせてもらったんだけど、すげえ美味しい。辛いけど、あのって感じで美味しい辛さ。と七味好き、七味とか一味とか唐辛子系最高だわ。ありがとうございます。前回でいえば、あのストラジでさ、その地方によってのご飯屋さんとか教えて、ありましたね。それがいくつか来てて、しずやのパン食べてほしい。しずやのパン、カルネかな。カルネ、カルネ、あ、え、有名じゃない。だってみんな残念な知らせ、今のしずや通り越した。青がなんだよ、あったんだよ。くそー。京都観光は南禅寺。あ、南禅寺、俺が大好きな、一番好きな寺。あと鴨川、鴨川歩くのいいよね。あと北斗くん、なんか古着屋とかも結構ありますよ。あ、マジ教えてくれた。あ、古着屋なんだ。うわ、そういうの行きたかったな。で、京都で車崎神社にお名前を残してほしいですっていう。あ、やってきましたよ。やってきましたよ、もちろん。ぜひ京都で湯豆腐とか抹茶ある。あ、湯豆腐食べたい。湯豆腐、湯葉とか。あ、湯葉食いたいね。さっきあったよ、なんか湯葉明太揚げっていうテイクアウト品。京都駅の近くに北斗って名前のすき焼き屋がある。あ、じゃあちょっと車内トーク行きますね。してんだよ。いろんな先輩のコンサートを見学してきて印象に残ってるのは、いや、俺やっぱ嵐さんの国立。あ、俺行ったことないんだよ。もう一問一答レベルの勢い。俺ね、ミスター S 好きだったやつも。あー、そのまま印象残ってる。あれ全員で見に行ったやつだよね。マサイが出てたもんな。おお、バッと出てるやつじゃない。中井さん車でバーンって。そう、ね、ミスター S すごい好きだったな。あと俺なんだろう、かっこいいあれ。俺はやっぱ、まあ出てたけど、カトゥーンさんのブレイクザレコン。あー、あれね、あれ一番やっぱすごい。あの当時のドーム10日間っていうインパクトやばくなかった。あれすごかったね。しかも追加だもんね。そう、本当は7日間だったんだよね。だからセブンデイズバトルって曲あったじゃん。それでもすごいのに追加出るんだみたいな。確かにそれで10日間ってやばくない？マジドームはやりたいね、6人だけど。やりたいね。うん、やりたい。頑張ろう。どういう演出したい？ドームだったらいっぱいできんじゃん。でも俺なんか炎とか水とかそういう見た目派手なの全部使いたい。使いたいね。あとさ、ムービングステージ。あ、ムービングステージ。ここしてからこうバーって移動するのとか。いいね。ああいうのもやっぱ迫力あるじゃん。かっこいいね。やりてー。妄想は膨らみますよ、先輩のいっぱい見てるからね。ジャニーズってすごいな。飯どこ行く？なんかいい感じのさ、美味しいの食べたいね、せっかく来たから。だからさっきさ、あげてもらったところ、うん、あれか、通り過ぎちゃったりしてんのか。そうなんだよね。で、ライブまでも意外と時間ないんだよね。なんかこの辺でちょっとこう口コミがいい感じのところとかないの？なんかちょっとこっちの道良さそうだからこっち行くわ。うん。